下地島空港に着陸いたしました。皆様の安全のために機長がシートベルト着用サインを消すまでシートベルトを締めたままお待ちください。また、これより携帯電話を含むすべての電子機器がご使用いただけますが、通話はご遠慮ください。また、頭上のロッカーをお開けになる際には、中の荷物が不明になることがございますので、十分にお気をつけください。また、本日東京をお降りの際には前方左側の扉からお降りいただきます。本日はジェットスターと日本航空、関節航空との共同運航便をご利用いただきまして誠にありがとうございました。また機内にて皆様にお目にかかれますよう心よりお待ち申し上げて